はい、パンフレット。パンフレットの裏側の一番下に、はい、なんか四角いのが3つある空白あるじゃないですか、はい、それってテントのフードブースとかで500円以上のものを買うと1個スタンプもらえるんですよ、はい、で3つスタンプを貯めてそこの本部の投函箱に投函してください、はい、そういうふうにすると本日の一番最後の出演者の方の後に抽選会が行われて、はい、そこで、なんと引かれた人にはですね本日の、出演者にまつわる豪華景品が当たるという、もうここでしか集められません。そうだね、これがもう毎回言ってるんですけども、これやる人がですねみんな面倒くさがってやらないので結構な倍率で当たっちゃうっていう、なので皆さん逆の感じはだからえらい少ないってことですよね。じゃあチャンスなんで、もしやる人はですねぜひぜひやっていただきたいと思います、はい、ただあの抽選会の時はいないと無効になってしまうのでそこだけ注意してください。もちろんね、でこの前びっくりしたんですけど、まあまあ私たちごとかもしれないんですけど、パンフレットそこで配ってるじゃないですか、はいはいはい、そしたら皆さん生徒会長金子って知ってます？エンタの神様、エンタの神様で出てた、はい、生徒会長金子っていう人がいるんです、はい、芸人さんが、はい、それが、まあ、僕たちのねすぐあの地元の先輩で芸人としても先輩なんですけど、そこのテントでバイトしてたんですよ。本当にびっくりして、俺パンフレット配ってますから先輩が、大先輩がそこ座っててパンフレット座って青い T シャツ配ってたんですよ。私もちょっと実はさ入りの時にびっくりしました。衝撃だよね先輩がパンフレット配ってるって思うと、そうマジでしょうがないですね。あ、君たち今日司会でしょって私が言いました。俺見て見ないふりしたすごいですねちょっと皆さん挨拶かんたらねパブレットもらいに行ってくださいね。知ってる方とかね、そうですね、はい、ぜひぜひお願いいたします、はい、他にもまだできそうですね、はい、じゃあゴミ箱とかどうですかね、ゴミ箱の場所とか喫煙場所、あ、喫煙もね、うん、ちょっと困ってる人もいるかもしれないから、ブイチしたい人いますからね、ゴミ、はい、なんですけど、はい、ゴミ箱、はい、フードコートにございます休憩所の周りのゴミステーションに必ず行っていただくようにお願いいたします。ゴミステーションって言ってもあれでしょ、ゴミ箱です、ゴミステーション、でもゴミステーションって言った方がかっこいいもん、ね、ステーションだろ、ゴミステーションは絶対かっこいいから、あのゴミの分別にもしっかりご協力いただきたいということで、しっかりとしたゴミステーションがありますので、ゴミ捨てがありますんで、ゴミ捨てがありますので、逆にそうなっちゃうんでね、ゴミ捨てになっちゃう、はい、そこにありまして、あと喫煙場所も、はい、喫煙に関しましては、はい、所定の喫煙場所以外での喫煙はご遠慮いただいております。そうですね、山下公園ね、普段からそうですよね、はい、アイコスのタバコに入りますかっていう人が結構ある。毎回やってますね。どうなんですか、僕は入らない。入ります。あの大前提としてはここで決める内容じゃないんで、僕たちがどうこうできる立場絶対喫煙所でやってください。そうですね、絶対お願いいたしますさあというわけで、それでは続いての出演者の紹介をお願いします。はい、はい、続いては川崎純情小松さんと、うん、横浜純情小松さんです。よいしょ、出る、最近できたでしょ、横浜純情小松さん、知ってる知ってる。じゃあまず川崎純情小松さんの方からご紹介させていただきます。はい、神奈川県川崎市の地域活性化プロジェクトとして2011年10月に結成された川崎市の公認アイドル、うん、川崎産業親善大使をはじめ、うん、警察、消防、税務署など数多くの会社やイメージキャラクターに就任し、肩書きの数がすごいですよ、何個だと思いますか。肩書きですよ、2000とか3000とか、いや普通2個とか3個とかあっても8000、はい、何個なの？51個です。すごいですよね、日本一肩書きの多いアイドルとして邁進中とのことです。一郎だね、肩書きを牛耳ってますね、はい、あと地域貢献活動を精力的に行っているだけではなく、ファンを巻き込んだライブパフォーマンスや楽曲にも定評があります。地域エンタメ番組好きです川崎の番組 MC を務めるなど、各方面で幅広く活動されています。素晴らしいです、バックにいっぱいいそうですね。そんなことないね、本人たちの努力です、強そうですね、こういうのは、はい、川崎ね。続いて横浜純情小松さん、そう横浜純情小松さん、初です、気になるわ。こちらはご当地アイドル川崎純情小町を筆頭とする純情小町グループから新たなご当地アイドルとして誕生しました。すごい、純小町グループ、はい、場所は横浜、その名も横浜純情小町なんて知ってる、はい、我々も横浜横浜ですからね。そうです、ライバルだ、負けられませんね。メンバーが横浜育ちのリアル姉妹ということで、僕たちも兄弟だから、まあ、一緒、そうだったんですか、初めて知りました。
しょ。でまるで中国雑技団のバレエや新体操経験のある姉妹ならではのアクロバティックで息の合ったステージパフォーマンスで横浜に旋風を巻き起こしました。気になりますねこれはね。やっぱ川崎純情小町さんとは一味違う横浜の、また違ったね、ちなみに皆さん気になってるのはこれですよ。撮影がどうかっていうことじゃないですか。ええ、あついにねそうなっちゃいました。撮影 OK です。ただしですね、こちら動画が NG になっております。そうです。先ほどまではまあ言わなかったんであれなんです。